黒時はペリカン目キカに属する鳥類の一種。全長約70センチメートル。体色は白色で、くちばしから顔にかけては黒色である。足も黒い。頭部から上首にかけては成長とともに羽が抜けて剥げ上がり、黒い皮膚が露出する。幼鳥では頭部等に海国色の羽毛が生えている。中国東部、東南アジアの限られた地域とインド。 スリランカで繁殖し、中国で繁殖した個体は、東器東南アジアへ渡り越冬する。日本には、稀な冬鳥としてトライするが、近年は、記録が減少気味で、西日本に稀にトライするに過ぎない。幼鳥がトライする例が多い。かつては日本でも繁殖していたらしく、江戸時代の絵画で描かれた、詐欺山に本種が描かれているものがある。また、いくつかの古文書で、 カマサギ、ナベカムリ、クビなどの故障で黒キが紹介されている。故障、水田、干潟などで見られ、魚類、昆虫などの小動物を捕食する。首と足を一直線に伸ばして飛ぶ。群れで行動することを好み、繁殖も集団で行うことが多い。水辺の樹林で、サギ類と混合コロニーを作って繁殖することが多い。ぐわーっと響く声で鳴くことがある。 ありがとうございます。